はい、ありがとう整体の平野です。今回というか、最近こうチャクラ療法の中で、脳幹ですね、人間というか生物の、ね、一番大事なところ、動物の一番大事な根源的な、脳幹という部分をね、調整させていただいています。そして、逆に考えるとですね、これが脳幹がですね、非常に、ねじれている、これはエネルギー的にねじれているという言い方でもいいのかもしれないんですけども、不安定な、状態になっています。今までは、頸椎を、首の骨をね、ねじれを取ったり頭蓋骨のねじれを取れば、その脳幹のねじれもだいぶこうまっすぐになったんですけども、そういう形ではねちょっと対応できない、でききれない状態に、今年に入ってからだと思うんですけども、なっています。そして、その脳幹を鍛えるのにですね、やはり脳幹自体で行くのではなくて、自体で行くように見えるんですけども、うちの、整体のねやり方を見てる、実際見た方はそうなんだけども、実際には足の裏で、しっかり、踏ん張れる、足の裏がちゃんと使えなければいけないというつながりがあります。それには、例えば浮き指だったらダメだろうし、ね、で浮き指の、結果として、かかとが使えない、前足重心になったり、かかとだけ使う後ろ足重心になるんですけども、やはり足裏全体で使えること、指も使えてかかとも使えて、そして、最後にはそのかかとを私踏みを体操というのをお教えしているんですけども、この利点は、内臓を緩めるという形で、皆様にお伝えしてたんですけども、よく考えたら脳幹に一番、いい刺激がいくんですね。ですから、脳幹と、かかとが、すごくつながったという、お話を、今しています。でかかとを使うためには、足の指がちゃんと使えなければいけません。浮き指の状態だと、かかとは、うまく使えません。ですからいきなりそのかかとの、ね、体操をしても、かかと落としをしてもやはり、強い刺激が伝わってしまって緊張型になってしまいます。そんなこと言ってもね、こう皆さん、何言ってるのっていう感じなんだけども、当院の整体を受けていただけるとそれがね非常によくわかると思います。そんな、脳幹を、しっかりさせるために足の指から手の指から調整する、全身を調整する整体をやっています。愛知県蒲郡市というところでやっていますが、東京もね出張して施術しております。大阪はちょっと今ね少しちょっとお休みさせていただくんですけども、また皆様のご要望が強いご要望があったら伺いたいなというふうに思っています。ご視聴どうもありがとうございました。